こんにちは、キナです。久しぶりです。今日はベビーリーフのビーチの方に来てます。風がビュービューで、サヌール方面ダメですね。もうやっぱりクタかチャングーかウルワツがいいですね。タコ揚げがすごいです。タコが揚げてますね。おー、タコ揚げがでかい。タコがでかいです。いやー、空の上にタコがいっぱい揚げてます。これからクタかサードゥアはダメですね。ウルワツからキャングマドウィいいと思います。これからも頑張っていこうと思ってます。よろしくです。